登録者約20万人を誇る人気 VTuber、望月ひまり。自身のアルバムを作るため、2022年8月に立ち上げたクラウドファンディングで約2700万円という資金を調達したが、アルバムの楽曲制作中にもかかわらず、同年11月末をもって活動終了することが唐突に発表された。活動終了後、YouTube チャンネルでの動画投稿や SNS での投稿は途絶えたが、クラウドファンディングは続行するといういびつな状態が続いている。プロジェクトが未達成な状況や先行きが不透明なことから、多くのファンから疑問の声が上がっている。そんな中、週刊文春は、ひまりが事務所関係者とクラウドファンディングについて話し合っている音声を入手。録音された日付は、ひまりが活動終了を宣言する前の2023年5月2日。そこには、ファンの思いを裏切るようなひまりの肉声が記録されていた。あと、まあ、ひまりっていうものを守りたいって気持ちがあって。あ、そうなんですか。私はそんなにない残念ながらそうか、でも思い入れちょっとないっていうのは僕個人的には残念だったなっていうのはなんかもう本当に人の手垢つきまくりだなと思ってて、うん、この女と思っててもう最初から私はただ台本読むだけでいいお助けだと思って来てもらえませんかから始まったので、動画と生配信を11月まで続けるという気はもう一切ないです、うん、でクラウドファンディングに関しては本当にやったという事実だけ私は残せればいいと思っているので、ファンの思いを裏切るようなひまりの肉声。活動終了の舞台裏で何が起きていたのか。週刊文春電子版では独自入手した音声の前編を公開中だ。